集合の前で表彰式を行いますので、選手の皆さんはどうぞ列車を協力をお願いします。
期生男子 A ブロックの表彰式を行いますので、インパクトラッシュの心がいいので、チームの皆さんは本席前まで、集合されます。男子 A ブロックの表彰式を行いますので、一発トラッシュと国立大学 A チームの皆さんは本席前にしてもらいます。